はい、秋あかねです。いつもねこちらのチャンネルの方をご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、ルミックス友の会の名古屋での初の撮影会っていうのがね、行われるっていうことで、今ですね、四日市駅の方に来ています。これからですね、電車に乗って、名古屋のね大須の方に向かって、でそれでね、お昼から撮影会ということなんで、今日はね、一日、撮影会してから飲み会みたいな感じでね、ルミックス友の会、楽しんでいこうかなというふうに思います。見てください、天気これめちゃめちゃ今日天気いいんですよ。もう雲がね、ほとんどなくてですね、撮影会にはもうまさに持ってこいみたいな、そんな感じの天気なんでね、今日は撮影会ねたっぷり楽しんで、行こうかな。本当はね名古屋のね、モビリティションがあったんでそっちの方も行きたかったんですけど、まあ撮影会の方がね、先だったっていうこともあるんで、今日はね撮影会の方を楽しんでいこうと思います。では行ってみましょう。おはようございます。こんにちは。おはようございます。わからない人は入れれば、じゃあ行きましょう。じゃあ案内お願いします。はい、まあ、多分前の方に一緒に宮さんと一緒についていってもらう感じですけど、後ろから僕ら行きます。いやなかなかないじゃないですか、ルミ友のあのイベントの動画っていうのが。そうなんです。だからやりたくて、なんで、ああ撮らなきゃいけないだろうなーっていうのは思って。ちょっと大の Vlog 苦手じゃないですか。この名古屋さんの前あたりでなんか自然な感じで立ってもらえれば大丈夫。はい。撮られてる撮られてる撮られてる。基本的に気にしないであれでいいと思います。どこかの社会なんで目線欲しい人はこっちの目線欲しい人は言ってもらった方がいいです。すいません、どうも。すいません、どうも。それは何ですか。これ Vlog 用に今、あ、はい、ここからずっと朝なんか何だろうと思って。はい、すいません、ありがとうございます。登った方がいいですよね。そうですね。あ、もし離れて下から止めるところがあれば下からでもいいんですけど、こんだけ多分そうですよね。なるほど。どれ、え、登る方と結構登る感じの方がいいんですか。そういうちょっと上げてほしい。はい、では皆さん撮影会お疲れ様でした。お疲れ様でした。
ありがとうございました。ありがとうございました。改めまして、ルミストマが管理のだるまです、はい、今日名古屋初開催ということで、まあ、いろいろとちょっと丹羽さんとか秋茜さんとか、あとちょっと今いらっしゃる渡嘉さんとかにいろいろご協力いただいてようやく開催できました。いろいろとまだ慣れてない部分もあったので不適合もあったかと思うんですけど、まあ、楽しくやれたということであればいいと思っているので、また、はい、ちなみに来年以降12月に多分話できると思うんですけど、それこそご協力いただいていろんなね開催を、します。名古屋だけじゃないんですけれども、いろんな撮影会がありますので、ぜひもし遠征できる人いらっしゃったら、車撮れたり山撮れたり虹と撮れたり何だったりみたいな感じになっていきますので、ぜひ皆さんご検討のほどお願いします。今日は最後まで楽しんでいきましょう。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。お願いします。今日モデルという参加させていただいたものの代わりが普段はアーティストで深く作ったり、モデルだったり役者いろいろやってるんですけど、最近私映画作ってて、映画監督と脚本とかいろいろ作る方が好きなので、そういったことから動画とか撮る方が好きですし、作る方がなので、またクリエイターなんですね。クリエイターですか。ですよね。よろしくお願いします。ありがとうございます。ということで皆さん引き続き楽しんでいきましょう。お願いします。イエーイ。